もちろんそうしたいけど、どうしよう、お腹が。でも舞台を途中で開けるわけには。もう限界。どうしたタマコ？私をお花畑が呼んでいる。ここはポチスケとタマコが恋に落ちる大事なシーンよ。ごめん、トイレ。ガーネット、ああ見えて緊張するとお腹に来ちゃうのよね。